はっきり言うぞ、バカだろ。ノー、バカじゃない、兄貴だ。バカ兄貴、あなたつなげるよくない。あのな、神崎や姫川じゃねえんだ、弟分なんて。古市さんですよね。あ、そうだけど。すげえ、噂は本当だったんだ。噂？小賀さんの相棒にして唯一突っ込める男、自称古市。イケメンで頭も切れるとか、超かっこいいっす。いいやつじゃないか。だろ。